何がパッサパサだよね。どうしよう、トリートメントとかすりゃいいのかしら。てててててていて。懐かしい。やめれ。ああ、そう。サクサクなんだ。銀座の濃いね。昔の昭和だね。やってみた。銀座よりなんかさ、バスへのスナックって感じだよ。そのバスへのスナック知らないけど。